どうも、愛知です。今回は10月のポイントについて喋っていきますので、よかったらお付き合いください。で、今日が10月の2日かなに投稿してると思うんですが、まあまだ2日しか経ってないんですけど、10月、皆さんいかがお過ごしでしょうか。10月の、まず時期的な、まあ問題というか、こういう時期なんだよってとこからちょっと話をしたいんですけど、10月ってですね、中だるみしやすいんですよ、結構。なんか頑張れないっていう、なんかやる気が出ないっていうのが結構出やすいのが10月です。これ結構ね、ここも厄介なんですけど。で、なんでその気持ちが出やすいかっていうと、9月、まあね、9月の時にも話しましたけど、9月っていうのは夏休みが終わってすぐですよね。で、生活リズムが大きく変わるので、疲れるんですよ、すごく。で、疲れるんですけど、生活リズムが変わった何かが変化があってるの、あるので、緊張感が嫌でも生まれてるんですね。だから、緊張感がある時っていうのは、こう、疲れますけど、頑張んなきゃっていうのが出てるので、踏ん張れるんですよ、なんだかんだ。前半とかは。でも、9月の後半ぐらいから、やっぱり生活リズムも慣れ始めて、体も慣れ始めてると。そうすると、余裕ができるんですよ。気持ちに、ある程度。で、余裕っていうのは、悪い方に考えれば油断につながるので、で、まあ、なんとかなるかなーってなってね、油断してだんだん気持ちが下がっていくと。あんまり気づかないうちに徐々に下がってるんですよ。で、徐々に下がってるんだけど、でもテストとかあるから、頑張んなきゃって思うんですよね。でも、頑張んなきゃって思ってるんだけど、あーでもまあなんとかなるっしょーみたいなのがあって、なんかやる気が出ない。まああとは疲れてるのもあるんですけど、気持ち的にね、体も心身ともに疲れてるのもあって、そういった状況に陥りやすいのが10月です。で、これが11月になるとちょっと変わるんですよ。で、何が変わるかっていうと、11月って翌月 ?12 月来月に冬休みがあるんですよね。で、例えば、まあ、マラソンとかちょっと違うんですけど、なんか激しいスポーツをしてるとします。ちょっとこう体力使う、スタミナ使うようなスポーツをしてるとした時に、もうちょっと先に休憩地点があると。で、分かったら、そこまで頑張ろうって思うんですよ、人っていうのは。そこまでちょっと頑張る、もう疲れた、あーやめたいって思ってるんだけど、もうちょっとあるよ、休憩地点。そこまで頑張ろう、走ろう、みたいな、になれるんですよね。で、それが11月なんです。来月には冬休みがあると。もちろん受験生にとっては冬休みね、辛い冬休みって分かってますけど、それでも、ある程度の休暇じゃないですか。2週間ぐらい休みがある。やっぱそのね、休憩地点の気持ちってやっぱ違うんですよ。だからそこまでは走るってなるから、11月はまたね、スイッチが変わりやすいんですけど、10月は再来月なんで、さすがにそこはちょっと思えないんですよね。いや、冬休みが待ってるみたいな。ちょっときつい。きつい上に9月からの流れがあるから、だからその気持ちになりやすいんです。これは全学年同じ。受験生だろうが、1年生、2年生だろうが。で、まあそういう気持ちになってるところ、まあこういうね、言い方をするのはなかなか良くないとは思うんですけど、で、自分は結構、その受験とか、まあ相談を受けるときに、まあ恐怖心を煽るというか、お前そのやったら落ちちゃうぜ、みたいな。そういうことあんましたくないんですけど、したくないんですよ。したくないんですけど、あえてですね、今回この言葉の角を取らずに、ちょっと尖ったね、トゲがついた状態でちょっとみんなに伝えますね。自分が思ってることですよ。10月、勉強ね、まあ、特に受験勉強ですけど、まあ、勉強を頑張れなかった。特に受験勉強でしょ。10月に受験勉強を頑張れなかった人は、この先受験勉強頑張れないです。はい。っていうのは自分が思ってること。ね、嫌な言い方ですよね。特に今頑張ってないなって、そういう風にちょっと気にしてる方なんかは、はうざいんだけど、みたいな。に思うかもしれないんですけど。で、あえて今その言い方をしたんですが、本当はこれ逆の言い方をしたくって、10月頑張れたら、この先頑張れるから。っていうのが本当は伝えたいこと。こっちがね。で、これはですね、どういうことかっていうと、まあ、さっきも言ったように、環境とか状況とか時期的な問題で10月って中だるみしやすいんですよ。それはもう受験生、もうね、全学年関係なく、そういう子が多くなってくる。でも、逆に考えると、基本的にはそういう子が多くなってるんだよ。もちろんみんながじゃないよ。100人いて100人がそうならないけど、でもみんなの周りでそういう子が多くなってる時に、みんなが踏ん張って、自分の力で奮起してね、頑張ろうっつって、やったら、差生まれますよね。だってみんながさ、上がらないんだよ、なかなか。頑張れないでいる状態で自分頑張ってくんだもん。もしかしたら周りはちょっと下がってるかもしんない。だから結構この時期の定期テストが下がる子多いんだよね。今まで調子良かったのに。そう。もういたりするんですけど、下がってる時に上がってったら、もうウキウキしない?差がつけれると思ったら。しない?俺するタイプなんですけど、そういうの。そう。だからそういう風に思ってほしい。で、11月とか、特に今受験生そうですけど、11、12ってなってたら受験が近づいてきますよね。
受験が近づいてきたら嫌でも緊張感生まれるんで頑張るから。でも、やっぱりこの時期、一番頑張れない時期、頑張りにくい時期の10月を自分の力、自分の気持ちを奮起させて、頑張れたら嫌でももっと頑張れる。11、12って。だってスタートが違うんだもん。11月に入った時に、ってなって、この下の状態から、って上がっていくんじゃなくって、10月踏ん張って上がったんだよ。もうスタートが違うんだもん、11月の。同じように上がってっても全然差は埋まらないでしょ。だから、10月頑張れるかってすごく大事。特に受験生はね。で、これ1、2年生も持っとくといいです。なんでかっていうと、いずれ受験生になるんだからみんな。いい？なるんだから、受験生じゃない。ね、受験生じゃない方が頑張りにくいんだよ。気持ち的にはもちろん。1、2年生の方がね。でもその1、2年生の時から、このね、中だるみしやすいこの時期に、そうだって。ああ、もうなんかやる気じゃないけど、でも頑張ろうっつって。頑張れたら、受験生の10月もっと頑張れるよ。間違いない。そう。だから、この10月、まあ、10月を制するものが受験制すとはそこまでは思わないですけど、でも10月ってのはほんとすごく大事。大事だし辛い時期なんでね。まあ、修行みたいな感じの時期になるんですけど、ほんとこの時期をね、踏ん張れるかどうかですごく差が出る、ね、とこなので、ぜひね、奮起して、すごくね、気持ち的に辛く不安定になりやすいしね、になるんですけど、奮起してもらえたらと思います。で、あともう一個だけ、あと、特に受験、まあ、受験生がメインになっちゃうんですけど、夏休み終わって、まあ、9月に模試とかいっぱいあって、まあ、10月帰ってきたりしますよね、結果が。だからいろんな8月まで、まあ、夏休みまでの頑張りが目に見えてくるんですよ。で、ここでうまくいってないとすげえ気持ちが下がります。だからさっきに繋がるんですよ。気持ちが下がるところにどんどん繋がっちゃう。結果が出ないと。ただ、覚えておいてください。いい？勉強の成果が出るのは人によって違うの、タイミングが。もちろん勉強の仕方にね、もっとね、改善策があるかもしれないけど、ここの10月は人と比べない。自分が伸びることを徹底的に信じてやっていく。これがすごく大事。いいね。人と嫌でも比べるよ。比べると思うけど、でも自分がこの先伸びるところをしっかり考える。いい？そこを想像して頑張るっていう。もうな、ほんと踏ん張るっていう、そればっかなんだけど。だからその気持ちを信じて、で、10月、ちょっとね、奮起させて、ぜひね、頑張ってもらえたらと思います。はい。実は他にもね、ちょっといっぱい喋りたいことあるんですけど、長くなっちゃうので、まあ、他のまたね、別動画で撮ろうと思いますけど、ひとまず今回は、この話を伝えさせていただきました。ということで、今回もね、ここまでご視聴いただき、ありがとうございました。最後までご視聴いただき、ありがとうございました。11月に入った時、まあ、その先もそうですけど、ここで踏ん張ったこと、頑張ったことを、よかったなって、やってよかったって、みんなが思ってくれることを信じております。10月ほんと辛い時期だと思うけど、まあ、俺もね、踏ん張って頑張りますんで、一緒に頑張っていきましょう。